テキーラサンライズ。もともとはメキシコのマイナーなカクテルでしたが、ローリングストーンズのミック・ジャガーが愛飲したことで有名になりました。その後、イーグルスの曲名になったり、メル・ギブソン主演映画のタイトルになったりと、その知名度を世界中に広げていきました。レシピのご紹介です。バー豊川ではプレミアムアガバレスブランコ 30ml、 フレッシュオレンジジュース 90ml、 ブレナデンシロップ 2ティースプーン、 シェイクという技法でお作りします。アルコール度数約12度のカクテルです。なお、これらはすべて動画下の概要欄からご購入いただけます。Thank you.